吉田さん、ジャパネット高田ですか。オリチも今日ね、午後からジャパネット高田さんが来てエアコンつけてくれるんですよ、うん、で、我が家のエアコン5、6台ついてるんですけども、この2年でですね本当に数ヶ月ごとに買ってます。で、ジャパネット高田さんからね、私カタログ届くんですけども、カタログのね、先頭からラストまで本当にね、買ってない商品がないぐらいになりましたね。私ジャパネット高田の番組好きなんですよ。で、その番組にお金を払うつもりで買い物するんですよね。で、家電量販店に行っても結局は持って帰ってとかね、なんとかなんとかめんどくさいんですけども、ジャパネット高田さんってもう全部パッケージでいろいろやってくれるんですよ。で、よくね、型落ちの商品を高く売ってるみたいなことを言う人もいますけども、私が価格を調整したりとかね、いろいろと調べたところ、そんなにね、バカ高くないし、結構いいなと思いますね。スムーズだし、あとまあ顧客情報がすっぽり入ってるんで、なんか割引を受けられたりね、なんか優先的なお知らせがあったりとかして、結構ヘビーユーザーになっているんですよね。まあ、だから割と私は使わせてもらってます、特に。で、クルーズの旅もね、申し込むようになってたんですけども、結局今回の感染症騒動でちょっと流れちゃってね、惜しいことしたなと思いましたね、うん、とまあジャパネット高田から始まるんですけども、お金がないっていうテーマね、今回。お金がないんですって吉田さんも言われたと思いますけども、私速稼塾始めた頃って借金ね、やっぱりこう2800万ぐらいあるって意識だったんですよ。で、実際もっと3000何百万とかあったんですけども、だお金がないんですって相談に来るけども、いや俺のがないぞと心の中で思ってましたね、うん、だから借金が500万あるとか600万あるとか、そのあたりで割と値を上げてる方が多いんだなと思って、だったら借金の額で言ったら俺のがあるよなとかね。で、そもそも住宅ローン組んでる人ってもっと借金あるよねって感じだったんで、だから自分の負債がどういう位置づけなのかってことからもう完全にお金のことを勘違いしてんじゃないかなと思うんですよ。しかも借金があったって別に何にも生活変わらないというところがもう私の視点ですよね。もちろん銀行に借り入れ申し込み行くと貸してくれないですよ。でもただそれだけなんですよ。他何があるかな、借金して困ること。別に携帯電話は契約できたし、業者さんとの取引もできたし、クレジットカードもね、ちょっと苦労したけど持ってたし、本当残り少ないクレジットカードね。特に私はね、借金が3000万あっても何か困ったことはなかったですね。督促状はそのまんまね、右から左だったり、車の自動車保険来るじゃないですか、自動車税ですか、税金もうすぐ来ますよね。あれも結局全然払えずに、車検の時にやっと払うみたいな感じだったんですけどね。で、お金がないんでどうしましょうかっていう人にね、私はいろいろ聞くんですけども、うん、お金がない、お金がないって言ってすぐに飛びついてくる、泣きついてくるんじゃなくて、どういうふうな工夫をしてそれでもダメだったのかってことをちょっと聞かせてもらえませんかって言ったら、それね、まずはね、そんなこと聞かれると思ってなかったんでしょうね。とにかくお金がなくて削るところがないだけだったんですよ。で、まあラジが開かないんで、私はね、大体いつもこう言うんですよ。じゃあ1週間ね、食事を、例えば昼食を2回抜きました、3回抜きました、そこで浮かした900円、1000円で、今ここに現金があるんですっていうところはできませんかと。これはことさらに食うのを我慢しろとかね、なんかそういうこと言うわけじゃないですけども、まあ速稼塾じゃなくても何か欲しいものがあった時に何かを我慢してるはずなんですよ、ね、ジュースを我慢して貯金したとかね、なんか今日は4キュッパーのお弁当にしようと思ったけども節約するタイミングだから今日は2キュッパーなんだとか、おにぎり粉で我慢なんだとかね、いろいろあると思うんですよ。で、普段からペットボトルのジュースとか買わずに、空いたねペットボトルに麦茶とか入れて切り詰めてると思うんですよね、うん、だから結局お金がない、お金がないって言ってもある一定量のお金を使ってるんで、どっかをね一時的に圧縮することはこれは可能だと思うんですよ。究極はね、大家さんにお願いして家賃を2ヶ月待ってもらうとか、待ってもらって溜まった家賃を10ヶ月分のするとかっていうのは、もう私も業者さん相手によくやってましたからね。だからどういうふうに交渉するかっていうことだと思うんですよ。お金を払ってる相手に一時的に待ってもらって、その代わりこうしますみたいなことで、やっぱこう交渉力、ビジネス力って鍛えられていくと思いますしね、うん、まあだからこれをね、あれこれしろってわけじゃないんですけども、例えばこういうので私はやってきたよっていう話をするんですよ。だからそれをやれってことじゃないですよ。選択肢を与えて、なるほどと思ってもらったり、まあそこまでできないよっていうことであったら、まあしょうがないんですけどもね。ただ収入増やそうとしてないわけですから、もしくは増やそうとしても増えてないわけですから、なのに支払いを
こう希望するわけですよね。商品買おうとするわけですよ。それ商品売ってる人にただにしてくださいって言うはないでしょうと思うんですよね。例えばご飯は食べないと死んじゃいますよね。でも一食抜いてもどうってことない、うん、そういう現実があります。でそういう現実がある、食べるなって言ってるわけじゃないですよ。そういう現実があるって言ってるんですよ。でご飯を食べると余剰資金ができないから、じゃあ今度は速稼塾に入りたい、ドリアカ入りたい、それをタダにしてくださいっていうことなんですかって話になるんですよ、ね、結局は決まったお金、限りあるお金をどこに払ってどこに払わないっていうのを一時的にでも調整する、そのお金の使い方を覚えていかないといけないですよね。で吉田さんも覚えがあるかもしれませんけど、もしかしたら車乗っててさ、お金がなかったらガソリン代2000円分とか3000円分とかってなっちゃうわけじゃないですか、うん、それはやっぱりあると思うんですよ。余裕があったら、まあ、満タンとかクレジットカードでポーンだけどでいいんですけども、結構きついなと思ったらね、見え張って三段板乗ってるけどもガソリン満タンできないから2000円分だけ入れてとりあえず持たせようかなみたいなんで細々とやってたりとかね、それこそ赤信号のたびになんかエンジン切ってみたりとか、アイドリングストップみたいなことしてみたりとかね、あれ効果があるのかないのか分かんないですけども、そういう風にしていって一番安く済む方法は何かなって、これが本当の切り詰めだと思うんですよ。だからなんかね、お金がないっていうレベルがちょっとあまりにも私から見るとあるじゃんそれみたいなところが、まあ、目につくことはありましたね。だからといって別に態度を出したりとか、そんなん地獄の地入んないよっていうつもりはないんですけども、どうもねかすり傷を重傷だっていう風な人が多くって、そういう人は結局ちょっと作業したらこんなにやりましたっていう風になるわけですよね、うん、だから例えば最近だったらね YouTube の話しますけども、 YouTube の動画撮りましたって言ったら撮りましたとか言ってね出してくるわけですよ。 URL1 本で見た後に他のはって言ったら、いやこれですとか言ってね、いや1本かいなみたいな、いや YouTube 動画撮りましたって言ったら 2,30 本来るのかと思ったら、それ何 YouTuber になりたいんやろと。1本見てもらってそれは見てあげるけども、でもそれだったら10本ぐらい作ってきてね、それぞれの評価を受けた方が10倍進むやんみたいな話になるわけですね。なんかそのちょっとやったらはいやりましたとかね、うん、なんかよくある若夫婦みたいなもんですよ。どういうことかっていうと、旦那さんが家帰ってきてね、奥さんに言うんですよ、お前家事ちょっとはしろよみたいな感じで、めちゃくちゃな家とかね、全然この惣菜物しか載ってない食卓とか見て言うんですよ、お前ちょっと家事しろよ俺疲れて帰ってきてるのにって言ったら、やったもんだって今日玄関入ったよって言ってくるでしょ。だからこれだけやったことをこんなにやったっていう表現する、これ前女性がそう言ってるってわけじゃないですよ、そういう例があったりするでしょって。男性もそうですしね、男性もまあ頑張ってんだよみたいなこと言うけども、結果が満たされてなかったら、まあ頑張ってるところも認めないといけないけども、頑張り足らずのところが大きいよっていうことですよね、うん、まあちょっと話ずれましたけどもね、まあ、お金がないって言っても、いやでもマイナス3000万はないでしょね、吉谷さんもマイナス800万とかでしたっけ、わかんないけども、いやそこまでは多分言ってないと思うよみたいなことが、まあ、今振り返ったらあるかもしれないですね、うん、中には借金がないのにお金がないって言ってる人もいるんですよ。もちろんないんでしょうけども、ただね大きくマイナス3000万とかね、山口会長なんて20億のマイナスですよそういう人から見るとお前金持ちじゃんって言われますよね。借金100万しかないの、変わってやとか言ってましたよくね、山口会長僕20億あるの変わってやんとか言ってね、20億ある人は天真爛漫で、100万200万ある人はもう絶望みたいな感じでね、人の感じ方は様々ですねということでございます。はい、それぞれ辛いポイントってのはみんな違いますからね、うん、自分がこうだからお前もそうだろっていうのはちょっと乱暴かなっていうふうに最後はフォローさせてもらいます。それじゃあね、ジャパネット高田から、お金がないというタイトルでいきましょうか。お金がないその程度でってカッコしておきます。